そして、今日は黄色い旗が上がってますが、津波の時などはですね、オレンジの旗を上げて、みんなに知らせようなんですね、今一生懸命やっています。今年はご案内の通り、東日本大震災があって、津波のさまざまな恐怖というものを私たちが身にしみて感じる、そういう中での海水浴場の開設になりました。放射能の問題、津波の恐怖、そういったものをしっかりと安全確保するというのが私どものまずは務めということで、先ほどご案内の通り、放射能の検査は5月、6月と検出されなかったということで、安全が確認をされております。